襲いました。翌日、氾濫した遊歩道でぐったりとしたカルガモの幼鳥を見つけました。隣にいるアイガモが乱れた羽を激しく繕っていることから、おそらく2羽とも濁流に流されてここに打ち上げられたようです。台風に翻弄されたこの幼鳥の生活と、台風を巧みに切り抜けた霊長のカモたちの戦略を紹介します。今回注目するのは中州です。中州は鳥類にとって重要な場所で、営巣地や休憩場所などに利用されています。そのため鴨川の上流ではある程度の中州が残されています。一方で洪水時の氾濫源とも考えられており、除去された区間もあります。果たして今回の洪水で中州はどんな影響をもたらしたのでしょうか。概要です。台風の影響を受けた幼鳥の台風前の様子、2同じ幼鳥の台風直後の様子、3成鳥のカルガモとその雑種であるアイガモが取った台風回避戦略の違い、4同じ幼鳥の台風後の被害。ではスタートです。ぐったりしていた幼鳥は、以前の動画で紹介した迷子ひなちゃんです。足の不自由なこの幼鳥、ひなの頃に迷子になり、たった1羽で見事ここまで生き延びました。台風の2週間前、仲間作りに果敢に挑戦しています。ペアを見つけるためにも、安全のためにも仲間が必要なのでしょう。結果、成長につつかれることが多いようです。台風の1週間前、まだ1羽でいますが、何度かトライするうちに仲間ができそうですね。翼も完成間近、飛べるまであと一息です。この小さな中州は迷子ひなちゃんのお気に入りの休憩場所、餌場が近くて仲間が作りやすいようです。そんな折、成長の仲間入りを果たしつつある迷子ひなちゃんを初めての台風が襲いました。翌朝、雨量は1時間に125ミリと中程度の台風でしたが、鴨川は思った以上の増水です。北大路橋下の遊歩道で浸水が見られ、立ち入り禁止になっています。マスコミやヤジ馬が訪れるこの場所で疲れ切って寝ていたのが、冒頭で紹介した幼鳥の迷子ひなちゃんです。100メートルほど上流から流されて氾濫した遊歩道に打ち上げられたようです。隣にいる成鳥のアイガモが激しく羽繕いしていることから、雪崩の強さが伺えます。他のカルガモは中州を利用して急流を回避していました。遊歩道での避難は哺乳類による捕食の危険を伴いますが、中州は安全です。洪水時のマイナス要因として考えられている中州ですが、皮肉にも生物の避難場として利用されたようです。夕方には激流が収まり始め、カルガモは中州近傍の寒流部で一時的な群れを形成しました。カルガモの個体数は15羽前後で、台風前と変わりませんでした。ところが、カルガモの雑種であるアイガモは45羽前後から15羽ほどに減少しました。アイガモたちは数日の間、近傍の社寺の池などに避難していました。その後、鴨川のカモの個体数は台風以前に戻りました。カルガモと3分の2のアイガモに行動の違いがあった原因は、カルガモが寒雨期で飛べなかった可能性や、アイガモが人慣れしていた可能性が考えられました。2001年の日本の報告では、台風で森林などの環境に変化があった場合、鳥類の構成が変わるようです。今回の台風では川の形状が変わるということはなかったため、カモの構成に大きな変化はなかったようです。ただ1は台風の影響を受けたのは迷子ひなちゃんでした。激流が収まってきた夕刻、必死に餌を食べ出しましたが、この日の夜、岸
下大路橋は五山の送り火の見物客でごった返し、最も賑やかな場所で災害明けを過ごすことになったのでした。その後、新しい場所に馴染めない迷子ひなちゃんは穴ぼこのある中洲を見つけて引きこもってしまいました。仲間作りも一からやり直しのようです。それでも生きててよかった。